どうも、浜の YouTuber、宮野です。今回もプロス PS やっていきます。今回なんですけど、侍ジャパン契約書、2枚聞いていきたいと思います。はい。っていうのも、エージェントエースの累計報酬の、侍ジャパン契約書、それからですね、これで来ると思うんですけど、こちらですね。はい。プロス PS マンスリー感謝祭、侍ジャパン選手の登場を記念して、以下のアイテムをプレゼントということで、お一人様ね、一つ、S ランク侍ジャパン契約書配布ということで、いやー、ありがとうございます。そう、これでね、無料配布されたので、まあ、この2枚をね、ちょっと引いていきたいと思います。で、ランキングなんですけど、前回とね、変わりません。うん、そう、プロスピタワーの累計報酬はね、目当ての選手ゲットすることができなかったので、そう、大竹選手だったので、まあ、ランキングはね、以前と変わらず、この順位でやっていきたいと思います。まあ、やっぱ坂本選手、安明選手、欲しいよね。まあ、24人中16人がね、極みなので、頼むよ、極みの選手。いきます !2連発。一気に行きます。頼む。もうこれで侍ジャパン契約書はね、最後だと思うので、ぜひ当てたい。安明選手、坂本選手、鈴木誠也選手でもいいけどね。果たして。おーって顔で高橋礼選手。なるほど、極みじゃない。二人目。おー、山田哲人選手。マジか、そっちか。なるほど。いや、めっちゃ嬉しい。めちゃくちゃ嬉しいですけど。いやー、そうか。そうですか。なるほど。嬉しいです。ありがとうございます。はい。ってことで、これは山田哲人選手はシリーズ2で持ってるので、まあ、3200から3300に継承ということなんですけど、いや、ありがたいです。普通に。ちょっと継承していこうかなと思います。はい。ってことで、A ランク契約書のね、侍ジャパンあるので、2枚いきましょう。これちょっと、そうだなぁ。まあ、今永選手とか、来てくれると嬉しいかな。山本由伸選手が嬉しいかな。あと、吉田正尚選手とか、来てくれると、称号に使えるので、使えるので、まあ、出しておきたい。さあ、ということで、A ランクは誰でしょうか。おぉ、今永選手、いいね。からの、高橋礼選手。なるほど。高橋礼選手は、A ランクこれで、2人くらいゲットした気がする。はい、そんな感じで、今回ちょっと侍ジャパン契約書を2人、2枚ね、引いていきましたが、とりあえず、極み状態見ていきましょう。まず、高橋礼選手からですね、コスト28、適正が先発 S と、球威77の B、制球65の C、スタミナ73の B ということで、球威型ですね。そう、球威結構上がったんですよね。称号をつければ、A に持っていけるので、かなり、伸びてきたと思うんですけど、ちょっと限界突破がね、1、2回しかできなかったので、D5 打にはね、入れられないと思うんですけど、なんかね、高橋礼選手は結構縁があるんですよ。そう、プロスピセレクションでもね、当ててるので、なんかこう、節目節目に当てている気がする。はい、ってことで高橋礼選手でした。で、2人目が山田哲人選手ということで、コスト29、で、守備適性がファースト D、で、弾道パワーヒッター、ミート81の A、で、パワーと走力が82の A ということで、パワーと走力同値になります。そう、で、侍ジャパンはね、守備適性がメインがファーストなんですよね。ただ、サブ適性でセカンドついてて、まあ B あるんでね、まあ普通に通常シリーズ同様に、そのセカンドで使えると思います。はい、で、超パワーヒッター、選球眼、下位、盗塁。うん。で、能力がね、シリーズ2のものより1段階上がってるので、そう、若干強くなってるんですけど、ちょっと微妙な反応したじゃないですか。そう、なんでかっていうと、僕ね、山田哲人選手、極みで持ってるんですけど、称号つけちゃってるんですよね。まあ、これを継承するってなると、その称号が外れてしまうので、まあ、スピリッツはもちろん上がるんで、称号するんですけど、なんか、もったいないっていうか、おー、そうかっていう感じだったんですよね。まあ、でも、よくよく考えたら、グランドオープン後にね、その山田哲人選手をしばらく使えるので、まあ、1年間っていうのは無理だと思うんですけど、まあ、9月、10月あたりまではね、リーグオーダーに、使っていけるんじゃないかなと思います。まあ、グランドオープン後に当たらなければね。はい。まあ、しばらくは使えると思います。はい。そんな感じで契約書はね、以上になるんですけど、こちらね、エージェントエースのオーダーでございます。はい。オールスペシャルで組んだんですけど、いやもうこれ全部ください。本当に。いや、毎回言ってると思うんですけど、エージェントエースのね、最終的なオーダー全部欲しい。ピッチャー、野手、ともにね、オールスペシャルだからなおさら欲しく見えてしまう。坂本選手のこれかっこいいよね、この画像。はい、ファンフェスタのやつ。いや、こんなのね、持ってる人、もうプロスピやってる人の中でも、
多分10人とかしかいないと思うんでね、もっといないかもしれない。はい、いや羨ましいですよね。そんな感じでこの辺でこの動画を終わりにしたいと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。それでは次のプロスピエス、または他の実況でお会いいたしましょう。じゃあね、バイバイ。